あなたと今溢れる恋心に色をつけて大切に胸にしまう私たちの恋色。ハロペコ、今日はですね、埼玉県羽生市にあるお食事処宮川さんへやってきました。こちらのお店はハロペコちゃんおすすめのお店です。店内はカウンター席、テーブル席があり、結構広い店内です。宮川さんは量が多いのでお持ち帰り用のパックありますね。それではメニューを見ていきましょう。まずは定食のメニューなんですが、これだけメニューがあります。それ以外には丼系、カレーやそばやうどん、さらに一品料理もかなり充実しています。お魚系もあります。お酒のメニューもとっても豊富にあります。まずはこちら、チキン南蛮定食980円です。このチキン南蛮は宮川さん店主様のおすすめのメニューです。まずたっぷりの野菜、今日もゼロカロ。ワンプレートな感じなので、チキン南蛮のソースで食べるサラダめちゃうま。お味噌汁はネギとわかめのシンプルなお味噌汁、しっかりした味付けでいいね。それではチキン南蛮、でかー、これ、鶏のもも肉ですね。これはボリューミーだな。チキン南蛮の衣が少し分厚めで、上にはたっぷりのタルタルソース、下には酸味のあるソースがかかっていました。鶏もも肉めちゃくちゃ柔らかい、そしてタルタルがすごく優しい感じがしますね。卵感たっぷりのタルタルソース、例えるんだったらサンドイッチの中に入ってる卵みたいな感じ。タルタル独特のマヨネーズの酸味みたいのが全く感じないタルタルソースです。優しいチキン南蛮っていう感じですかね。これは米がはかどる。なんてでかいんだこのチキン南蛮は。これで980円だったらお得です。米の量も多い。気まぐれはこちら、ハンバーグ定食980円です。グツグツって出てきてる。鉄板でいい音でしたね。それではハンバーグはどうかな。お米の量も結構大きめな茶碗にパンパンです。ハンバーグの味もいろいろあったんですけども、今回はシンプルなハンバーグ、デミグラスソースがかかっているやつですね。箸を入れて分かりましたね、ふわふわです。玉ねぎも結構ゴロゴロ入ってますね。すごいふわふわなのによく固まったなっていうぐらい柔らかいです。美味しい。もちろん手作りのハンバーグなんですが、すごくふわふわ、専門店に負けないぐらいの美味しさがありますね。このデミグラスソースの酸味も米がはかどる。一緒に揚げ物がついてきました。これは何だろうと思ったら、これはチキンカツでしたね。目玉焼きの他にチキンカツで、かなりボリューミーです。押したくなる。うわー、油が落ちてきてジューシー。相方はこちら、カツカレー1000円です。これ動画で見て伝わってるか分かりませんが、かなり大きい皿です。1000円でこの量、信じられないですよ。ご飯の量ももちろん多いんですが、カレーのルー、こちらも量がすごいですね。相方ついにカツカレー欲復活か、うまげ。はい、それではまずカツです。カツも厚みがすごいですね。カレーの海にディップしていただきます。カツカレー、もちろんこれは豚ロースですね。いやー、厚みもすごいな。揚げたてで激アツ。とんかつうま。お肉がかなりしっとりしてます。カレーはこんな感じでサラサラ系ですかね。カツによく絡みます。そしてこれ牛肉なんですよ。とんかつの上にビーフカレーがかかっているので、豚肉と牛肉両方が味わえるようになっています。またこのカレーに入ってるビーフが歯がなくても食べれるほど溶けちゃう牛肉でした。カレーの辛さはそこまで辛くなくて、お子様でも食べられるような辛さでした。カツカレーはこれ一番ヘビーかもしれませんね。
腹が減ってる男性の諸君、ぜひ食べていただきたいです。中はこんな感じで厚み最高だよ。すべてごちそうさまでした。私、栃木県群馬県で飲食店の紹介をしている MO チャンネルです。本日の宮川さん、メニューの種類も多く量もとても多いです。味もめちゃくちゃ美味しかったです。店員様神対応、本日はごちそうさまでした。散りばめられ